温度8度。はい、表面温度8度ないし9度。うまくなったね、2回目で。いきますよ、修理に。出すか。補修だけっていう。船は作れませんが。固まってきてる。まだちょっと早いんじゃないか。そのトレーに移してあるからかなり時間を稼げると思うよ、この温度だから。30分以上はつけんじゃないかな。ください。はい、クロス。大きいの小さいの？小さいです。小さいの？今の半分？このぐらい？はい。手袋めちゃくちゃなさ。もうちょっといいポリ袋があるな。ポリ袋なんて俺と思ってるよ。今日持ってきたんだけどな。それはね、ポリエチレンの一番安いやつ。はい。それはね、使いにくいんだよ。普通漁師の人ってこういうのってもう船に出すのか FRP だと自分で貼っちゃいます。スタンドなるほど。船ひっくり返し船ひっくり返してか。た。ひっくり返すとやっぱり大変だから。持ってっちゃえば機械でひっくり返るから。ひっくり返してもらっといて、自分でやる人もいるけど、場所だけ借りて。なるほど。これで風2メーター、3メーターぐらい？そうですね、4メーターぐらいかな。今の時期だったらほぼ一番いい状態の時。そうですね。このクロスでやるメリットとして何かありそう？このガラスじゃないポリクロスを使うメリットっていうのは？チクチクしないのが一番ですよね。あれで億劫ですよ。チクチクするから。洋服から何から考えなくちゃいけない。それはあるね。
布製の使い捨てのやつ使う。終了。この場所を貸しております。はい。